鎌田聡です。皆さん、ご苦労様です。今日は、日比谷公会堂で大江健三郎さん、小出雄翔さん、そして、沢木久恵さん、内橋勝人さん、それから私と、福島からも来てもらいまして集会やってました。そこの集会に参加した方で、こちらにも参加した方が、大勢いらっしゃると思います。私たちは再稼働は絶対認めない、再稼働は認めないで、とにかく原発はそのまま廃止していく、廃止しても廃棄物がどうなるか、解決しようがない、働く労働者も被爆が一向に止まりそうもない、こういうふうな現実をこのままにしていく政治の怠慢、あるいは政治の悪意、あるいは暴政というものを強く批判します。安倍総理は再稼働をしよう、あるいは原発を輸出しようと思ってますけど、これは国際的な犯罪行為です。今、想像してください。今流れている、福島の原発から流れている大量の高濃度の放射能が世界にまき散らされています。想像してください。魚がどうなるのか、貝がどうなるのか、それからいろんな微生物がどうなるのか、それからそれを食べた魚がどうなるのか、それを食べた子どもたちがどうなるのか、そういうことを考えるだけで恐ろしい。ですから再稼働は絶対認めない。この秋から私たちは決定的に戦ってきます。再稼働反対で決定的に戦う。安倍総理、よく聞いてください。絶対負けない。絶対負けない。勝ち抜く。